今日も一日、ご苦労様でした。このチャンネルはあなたを心地よい睡眠へと誘う、朗読チャンネルです。夜の静寂の中で、恐怖の物語が心地よい眠りを誘います。眠りの世界へと導く物語をお届けします。この動画は、ホラー、オリジナルストーリーを4話お届けします。当チャンネル、眠りの語り部。では、あなたの夢のお供になる物語をご用意していますので、深い眠りへと旅立つ前に、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは、おやすみなさい。廃屋の幻影。森の奥深く、忘れ去られたように佇む廃屋があった。その廃屋はかつての栄光を失い、今では朽ち果てた外観が不気味な雰囲気を漂わせていた。地元では、幻影の廃屋と呼ばれ、多くの人々が恐れて近づかなかった。ある秋の夜、若き探検家の石田健一は、この廃屋の謎を解き明かすために一人で訪れた。彼は古い伝承や怪奇現象に興味を持ち、全国各地を巡っていた。今回もその好奇心が彼をここに引き寄せた。ここが幻影の廃屋か。健一はつぶやきながら、冷たい夜風に吹かれつつ廃屋の前に立った。彼は懐中電灯を手にし、朽ちた扉を押し開けた。廃屋の中は薄暗く、埃が積もった家具や古びた絵画が並んでいた。健一は慎重に足を進め、廃屋の内部を探索し始めた。その時、耳元でかすかな囁き声が聞こえた。助けて。健一は一瞬驚いたが、声の出所を探ることにした。声に導かれるように、健一は廊下を進み、古い階段を見つけた。階段を上がると、2階にはさらに不気味な雰囲気が漂っていた。健一は一つの部屋の扉を開け、中に入った。その部屋には古い日記が置かれた机があり、健一はそれを手に取った。日記には、この廃屋で起こった恐ろしい出来事が詳細に記されていた。かつてこの家に住んでいた家族が、謎の失踪を遂げたという記述だった。これは一体。健一は日記を読み進めるうちに、その恐ろしい真実に気づき始めた。日記には、夜になると現れる幽霊の存在や、廃屋に潜む邪悪な力についても書かれていた。突然、背後から冷たい風が吹き、健一は振り返った。薄暗い廊下の奥から、影のような存在がゆっくりと近づいてくるのが見えた。彼は恐怖を感じながらも、日記を握りしめ、冷静さを保とうとした。ここで何が起こったのか、真実を明らかにする必要がある。健一は自分に言い聞かせ、影の存在に立ち向かう決意をした。その瞬間、廃屋全体が揺れ動き、霧がさらに濃くなった。健一は足元を確かめながら、廃屋の奥へと進んだ。その先には、さらに恐ろしい真実が待ち受けていた。健一は廃屋の奥へと進みながら、背後に迫る影の存在を感じ続けていた。彼は懐中電灯の光を頼りに、次々と古い部屋を調べていった。朽ち果てた家具や埃まみれの床が彼の足元に広がっていた。一つの部屋の扉を開けると、そこには古い書斎が広がっていた。書斎の中央には大きな机があり、その上には無数の書物や書類が散乱していた。健一は一冊の古い本に目を留め、それを手に取った。これは。健一は古い本を読み始めた。そこには、この廃屋に住んでいた家族が行った儀式や、その結果として起こった悲劇が詳細に記されていた。特に、夜になると現れる幽霊たちの存在が強調されていた。この家族は何をしたんだ。
健一はつぶやきながら、本の内容に驚愕した。その時、再び背後から冷たい風が吹き、何かが耳元で囁いた。出て行け。健一は驚きながらも、本をしっかりと握りしめ、さらなる手がかりを探すことにした。書斎の奥には古い階段があり、地下室へと続いていた。彼は慎重に階段を降り、薄暗い地下室に足を踏み入れた。地下室の中は冷たく湿っており、古びた箱や道具が散乱していた。健一は懐中電灯で周囲を照らしながら、さらに奥へと進んだ。そこで彼は、一冊のさらに古い日記を見つけた。これが、健一は日記を開き、その内容を読み始めた。日記には、この廃屋で行われた呪われた儀式の詳細が記されていた。儀式は、幽霊たちを召喚するためのものであり、家族はその結果として消えてしまったのだという。これが全ての原因か。健一は日記を読み進めながら、儀式の手順を理解し始めた。その時、再び冷たい風が地下室に吹き込み、霊の囁き声が響き渡った。逃げられない。健一はその声に怯えながらも、儀式を完了させるための手順を確認した。彼は日記に記された呪文を唱え、必要な道具を集め始めた。夜が更け、廃屋全体が不気味な雰囲気に包まれる中、健一は儀式を開始した。儀式が進むにつれ、地下室の雰囲気が変わり始めた。冷たい風が吹き、霊たちの姿が次第に浮かび上がった。健一は強い決意で呪文を唱え続け、霊たちの苦しみを解放しようとした。その瞬間、地下室全体が激しく揺れ、古い壁から霊たちが現れた。彼らの目には深い悲しみと絶望が宿っていた。我々は、この呪いによってここに囚われている。霊たちの声が一斉に響いた。健一はその声に耳を傾け、私はあなたたちを解放するためにここに来た。と強い決意で答えた。儀式が進むにつれ、霊たちの姿が次第に薄れていった。しかし、その時、一人の少女の霊が前に進み出た。彼女の目には絶望が宿っており、手を伸ばして健一に訴えかけていた。助けて。この呪いを解いて。少女の霊の声が健一の心に直接響いた。健一はその声に応えるため、さらに強く呪文を唱え続けた。突然、地下室全体が激しく揺れ、石板が光り始めた。霊たちの姿が次第に消え、地下室には再び静寂が訪れた。健一は息を整え、これで呪いは解けたのか。と自問しながら、廃屋を再び探索することにした。彼は1階に戻り、さらに深い秘密を探るために廃屋の奥深くへ向かった。そこには、かつて家族が隠していた秘密の部屋があるはずだった。廃屋の奥深くに進むと、古びた扉を見つけた。健一はその扉を開け、中へ入った。そこには、さらに恐ろしい真実が待ち受けていた。古びた扉を開けると、健一の目の前には薄暗い部屋が広がっていた。部屋の中には、かつて家族が使っていたと思われる古い家具や道具が散乱していた。中央には大きなテーブルがあり、その上には無数の古文書や巻物が置かれていた。ここに全ての真実があるはずだ。健一は自分に言い聞かせながら、一つ一つの文章を調べ始めた。彼は手袋をはめ、慎重に古文書を手に取った。その中で、ひときわ古びた巻物を見つけた。それは、この家の初代主人によって書かれたもので、呪いの起源について詳しく記されていた。巻物には、家族が古代の儀式を行い、邪悪な力を封じ込めようとしたことが記されていた。しかし、儀式は失敗し、
逆にその力が家族を呪い、幽霊としてこの廃屋に囚われる結果となったのだ。これが全ての真実か。健一はつぶやきながら巻物を読み進めた。健一は巻物に記された最後の手順を確認し、すべての準備を整えた。儀式には特別な道具や呪文が必要であり、彼はそれらを一つ一つ集め、慎重に確認した。夜が更け、廃屋全体が静寂に包まれる中、健一は最後の儀式を行うために再び地下室へ向かった。地下室の中央には、大きな石碑が立っており、その周りには古代のシンボルが刻まれていた。健一は石碑の前に立ち、呪文を唱え始めた。呪文が進むにつれ、地下室全体が光に包まれ、霊たちの姿が次第に浮かび上がった。私たちは、この呪いによってここに囚われている。あなたが私たちを解放してくれる。霊たちの声が健一の心に直接響いた。健一は強い決意で呪文を唱え続け、霊たちの苦しみを解放しようとした。その瞬間、地下室全体が激しく揺れ、石碑が光り始めた。霊たちの姿が次第に薄れ、光の中に消えていった。健一は息を整え、これで本当に全てが終わったのか。と自問しながら、地下室を後にした。しかし、健一の心の中にはまだ一つの問いが残っていた。廃屋の呪いを解くために必要だった真実の力とは何だったのか。彼はその答えを求めて、さらなる調査を続けることを誓った。健一は廃屋の最も深い部分へと進み、古びた階段を降りて広大な地下空間にたどり着いた。地下空間は不気味な静寂に包まれており、冷たい空気が漂っていた。彼は懐中電灯を頼りに慎重に足を進めた。地下空間の奥には古代の祭壇があり、その周りには奇妙なシンボルが刻まれていた。健一は祭壇の前に立ち、儀式を行うための準備を始めた。彼は巻物に記された呪文を唱え、必要な道具を並べた。ここで全ての呪いを解く。健一は自分に言い聞かせながら、儀式を開始した。呪文が進むにつれ、地下空間の雰囲気が変わり始めた。冷たい風が吹き、霊たちの姿が次第に浮かび上がった。霊たちの中でひときわ目立つ存在が現れた。彼は廃屋の初代主人の霊だった。彼の目には深い悲しみと後悔が宿っていた。あなたがここに来たのは運命だ。私たちの失敗を正すためにあなたの助けが必要だ。健一はその言葉に耳を傾け、私は全てを受け入れ、あなたたちを解放するために全力を尽くします。と誓った。その瞬間、初代主人の霊は微笑み、消えていった。健一はさらに強い決意で呪文を唱え続けた。地下空間全体が激しく揺れ、石碑が光り始めた。霊たちの姿が次第に薄れ、光の中に消えていった。これで本当に全てが終わったのか。健一は自問しながら、地下室を後にした。彼は廃屋の中に戻り、すべての真実を解き明かし、霊たちを解放したことに満足感を覚えた。彼はすべての過去を受け入れ、廃屋の呪いを完全に解くことができたのだ。健一は再び廃屋を探索し、残された手がかりを確認した。その中で、廃屋の呪いを解くために必要だった真実の力を完全に理解した。彼はすべての謎を解き明かした後、村に戻り、村人たちに真実を伝えた。村人たちは健一の勇気と献身に感謝し、彼の名を称えた。廃屋は再び平和を取り戻し、村の伝説として語り継がれることとなった。健一は廃屋の呪いを解いた後も、心に残る疑問を解決するために調査を続けた。彼は村に戻り、
村人たちに真実を伝えた。村人たちは健一の勇気と献身に感謝し、彼の名を称えた。廃屋は再び平和を取り戻し、村の伝説として語り継がれることとなった。健一は村を離れ、新たな冒険へと旅立つ決意をした。彼の心には廃屋での経験が深く刻まれており、その教訓を胸に刻みながら、新たな謎に挑む日々が続いた。彼の名は未来の世代にも語り継がれ、勇敢な探検家としての伝説は広がっていった。彼が次にどんな冒険に挑むのか、その未来を誰もが期待している。村人たちは健一の勇気と献身を忘れることなく、彼の名を語り継いでいった。廃屋は再び平和を取り戻し、村の伝説は未来の世代にも語り継がれていくこととなった。闇の囚人。藤田太郎は深い森の奥に佇む月影館に強い興味を抱いていた。かつて豪華な邸宅だったこの館は今では廃墟と化し、不可解な事件で住人全員が姿を消したという不気味な噂が絶えない。地元の人々は近づかないが、太郎はこの謎を解明するために調査団を率いて館に向かうことに決めた。夜が更けると、月影館は漆黒の闇に包まれた。館の周囲には異様な静けさが漂い、風が木々を揺らす音さえも恐怖を煽る。太郎と調査団のメンバーは、心の奥底に不安を抱えながらも、決意を固めて館の入り口に足を踏み入れた。館内は荒れ果てており、埃にまみれた家具や壁に描かれた奇怪なシンボルが彼らを迎えた。太郎は、不気味な静寂の中で仲間たちの緊張が高まるのを感じ取った。彼らの目には、見えない何かが潜んでいるような錯覚がちらつき、恐怖心が次第に膨れ上がっていく。この場所、本当に大丈夫なんでしょうか。と、調査団の一人が不安げにつぶやいた。その声には、抑えきれない恐怖がにじんでいた。太郎は冷静さを装いつつも、自身の心臓が高鳴るのを感じた。太郎たちは、一つ一つの部屋を慎重に調査し始めた。古い写真や日記を見つけるたびに、過去の住人たちの生活が垣間見えたが、それらは次第に恐ろしい記録へと変わっていった。ある部屋では、壁に血のようなシミが残っており、太郎は冷や汗が背筋を伝うのを感じた。聞こえましたか、今の音。別のメンバーが声を潜めていった。太郎たちは耳を澄ませたが、館の奥からかすかな囁き声が聞こえてくるだけだった。それは、まるで彼らを誘うかのような、不気味な響きだった。心臓の鼓動が耳に響き、太郎は自身の恐怖心と戦いながらも、さらに奥へと進む決意を固めた。館の真実を解き明かすためには、恐怖に打ち勝たなければならないのだ。暗闇に包まれた月影館は、これから彼らにどんな恐怖を見せるのか、誰にもわからなかった。藤田太郎と調査団は、重い扉を押し開けて月影館の内部に足を踏み入れた。館内は長い間放置されていたため、埃とカビの匂いが鼻をついた。彼らは一つ一つの部屋を慎重に調査し始めたが、どの部屋にも異様な空気が漂っていた。古びた家具が無造作に散らばり、壁には奇怪なシンボルや不可解な文字が刻まれていた。太郎は、ある部屋で古い写真アルバムを見つけた。写真には、かつてこの館に住んでいた家族の姿が写っていたが、その表情はどこか不自然で、不安をかきたてるものだった。さらにページをめくると、写真は次第に歪み、最後には黒い影に覆われていた。太郎は不安を感じつつも、この館に隠された秘密を解き明かす決意を新たにした。その夜、
彼らは館の大広間で休息を取ることにした。しかし、深夜になると奇妙な音が聞こえ始めた。物音が廊下を通り過ぎ、どこからともなくささやき声が響いた。太郎は目を覚まし、懐中電灯を手に取って音のする方へと向かった。暗闇の中で足音が近づくたびに、心臓の鼓動が激しくなった。誰かいるのか。太郎が声をかけると、返事はなかったが、突然背後でドアが閉まる音がした。振り返ると、そこには誰もいなかった。太郎は冷や汗をかきながらも、さらに奥へと進むことにした。その後、彼らは館の書斎で古い日記を発見した。日記には、館の住人たちが次第に狂気に陥っていく様子が詳細に記されていた。あるページには、彼らが来る。私たちはもう逃げられない。という絶望的な言葉が書かれていた。太郎はその言葉に戦慄し、日記の持ち主が何に追い詰められていたのかを探ることにした。次第に不可解な現象が頻発し始めた。調査団の一人が突然姿を消し、残された者たちは恐怖と疑念に包まれた。彼らの間には不和が生じ、次第に精神的に追い詰められていった。太郎は冷静さを保ちながらも、自身の恐怖心と戦い続けた。館の奥深くに進むにつれ、太郎は次第に自分の過去の体験とリンクする恐怖に直面する。かつて経験した不気味な出来事が、目の前で再現されるかのようだった。彼は仲間を励ましながらも、心の中で恐怖に打ち勝つための強い意志を持ち続けた。しかし、館内の現象はますます激しくなり、彼らの命の危険が増していく。太郎は、館に隠された秘密を解明するために、さらに奥へと進むことを決意した。彼が見つける真実は、想像を絶するものであることを予感しながら、恐怖の闇に包まれた月影館を進み続けた。藤田太郎たちは、館内の探索を続ける中で、さらに恐ろしい出来事に直面することとなった。廊下を進むたびに、影が動くのを感じ、物音が聞こえるたびに背筋が凍る思いをした。太郎は調査団の指揮を保つために必死だったが、仲間たちの中には限界に達しつつある者もいた。ある日、太郎は館の地下室への階段を発見した。地下室には古びた扉があり、錆びついた鍵穴から冷たい風が漏れていた。彼は仲間と共にその扉を開け、暗闇の中へと足を踏み入れた。地下室は湿気とカビの匂いが充満しており、壁には異様な絵が描かれていた。地下室の奥で、太郎たちはさらに恐ろしい発見をする。そこには古びた鉄製の檻があり、その中には朽ち果てた人骨が散乱していた。太郎はその光景に戦慄し、かつてこの館で何が行われていたのかを推測せざるを得なかった。彼の心には、不安と恐怖がますます募っていった。その夜、調査団のメンバーが一人、姿を消した。太郎は仲間たちと手分けして館内を探し回ったが、見つかるのは奇怪な足跡と不気味な影だけだった。彼らの間には恐怖と疑念が広がり、次第に精神的に追い詰められていった。太郎は冷静さを保ちながらも、内心では深い恐怖を感じていた。次の日、太郎たちは館の寝室を発見し、そこには豪華な家具とともに奇妙な遺品が残されていた。太郎は、その中の一冊の古い書物に目を留めた。それは、この館の過去を記録したものであり、住人たちが次第に狂気に陥り、互いに憎しみ合う様子が詳細に描かれていた。さらにページを読み進めるうちに、太郎は館の主が行っていた秘密の研究について知ることとなる。その研究は、異世界からの力を引き出すものであり、その結果として住人たちが次々と姿を消したという恐ろしい事実が明らかになった。太郎は、
その力が今もなお館に影響を及ぼしていることを確信した。調査団のメンバーたちも次第に精神的に追い詰められ、次々と異常な行動を取り始めた。ある者は幻覚に苦しみ、別の者は不可解な行動を繰り返すようになった。太郎は仲間を守りながらも、館の秘密を解明するためにさらなる決意を固めた。その夜、再び館の奥深くへと進むことにした。暗闇の中で彼を待ち受けるものは何か、恐怖と不安が交錯する中、彼は過去の自分との戦いに挑む覚悟を決めた。館の真実を解き明かすためには、恐怖に打ち勝つしかなかった。館の奥深くに進むにつれ、藤田太郎はますます恐怖に包まれていった。廊下の壁に描かれた奇怪な絵やシンボルは、彼の精神を蝕んでいく。足元には、過去の住人たちが残した逃亡敷地の跡が続いており、彼の心には深い不安が広がっていた。その時、太郎は一つの大きな扉を発見した。その扉の向こうには、かつて館の主が使っていた秘密の研究室が広がっていた。研究室には古びた書類や薬品が散乱しており、壁には異様な絵が描かれていた。太郎は、その絵が異世界からの力を象徴していることに気づいた。太郎は、調査団のメンバーたちにこの事実を伝えようとしたが、彼らはすでに恐怖と疑念に取りつかれていた。次第にメンバー同士の不和が深まり、互いに信じられなくなっていた。そして、ついに一人のメンバーが発狂し、仲間に襲いかかった。太郎は必死で彼を制止しようとしたが、その過程で重傷を負ってしまった。太郎は、自分が館の呪いに囚われていることを実感した。彼は館の真実を解明するために、さらに奥へと進む決意を固めた。傷ついた体を引きずりながら、彼は最後の力を振り絞って進んだ。館の奥には、真実が待ち受けていると信じていた。ついに、太郎は館の主の最後の場所にたどり着いた。そこには、異世界からの力を封じるための儀式が行われた痕跡が残されていた。太郎は、その儀式が失敗に終わり、館が呪われたことを悟った。彼は、館の呪いを解くために最後の手段を取ることを決意した。その瞬間、太郎は館の奥から現れた影と対峙した。影は、不気味な囁き声とともに彼に襲いかかってきた。太郎は恐怖に震えながらも、懐中電灯の光を照らし続けた。光の中で影は一瞬ひるんだが、再び襲いかかってきた。太郎は最後の力を振り絞り、影を封じるための儀式を行った。壮絶な戦いの末、彼は影を封じ込めることに成功したが、その代償として多くの仲間を失った。館は崩壊し、太郎は生き残ったものの、心には深い傷跡が残った。月影館の呪いは完全には消えておらず、太郎はその恐怖と共に生き続けることとなった。彼は仲間の犠牲を胸に刻み、再び平穏な日常に戻ったが、館での恐怖の記憶は永遠に彼の心に刻まれた。月影館の崩壊後、彼の周りには瓦礫と静寂が広がり、かつての仲間たちの姿はもうどこにもなかった。呪われた館の崩壊によって、悪霊は封じられたが、その代償として多くの命が失われた。太郎は、深い悲しみと自責の念に苛まれながらも、自らの生存を奇跡のように感じていた。太郎は廃墟となった館を後にし、再び平穏な日常に戻ることを試みた。しかし、心の奥底には月影館での恐怖と喪失の記憶が深く刻まれていた。夜になると、館での出来事が悪夢となって太郎を苦しめた。仲間たちの顔が目の前に浮かび、彼らの悲鳴が耳元で響く。ある日、
太郎は失った仲間たちのために小さな慰霊碑を建てることを決意した。森の奥深く、月影館の跡地近くに石踏みを立て、静かに手を合わせた。彼は、仲間たちが安らかに眠れるようにと願いを込め、涙を流した。太郎の心には、彼らの犠牲を無駄にしないという強い決意が芽生えていた。太郎は、月影館での体験を記録することにした。仲間たちの勇気と恐怖に満ちた日々を詳細に綴った。その記録は未来の調査者たちへの警告となるだろうと彼は考えた。館の呪いは完全には消えていないかもしれないが、太郎はその真実を明らかにすることで少しでも多くの人々を守りたいと願っていた。時間が経つにつれ、太郎は少しずつ日常を取り戻していった。しかし、月影館の記憶は決して消えることはなかった。彼は時折、あの館の廃墟を訪れ、失われた命に思いを馳せた。館の呪いが再び目を覚ますことのないようにと、心の中で祈り続けた。太郎の人生は変わった。恐怖と悲しみを乗り越えた彼は、より強く、より優しい人間となっていた。彼は月影館での体験を忘れずに生き続け、その記憶を胸に刻みながら、新たな未来に向かって歩み始めた。月影館の呪いは過去のものとなり、太郎は再び希望を見出すことができたのだった。ちぐられた告白。西野和也は、地方新聞社の記者として忙しい日々を送っていた。ある日、彼は図書館で古い新聞記事を偶然目にする。記事には、山間部の小さな村で次々と人が失踪する事件が報じられていた。記事には、ちぐられた告白、と題されたビデオテープの存在が記されており、そのビデオを見た者は必ず数日以内に失踪するという噂があった。和也は、その記事に興味を惹かれ、図書館の奥深くに眠る古い資料を漁り始めた。記事に記載された失踪者のリストを手がかりに、彼らの共通点を探し始める。資料を読み進めるうちに、和也の脳裏には数年前に失踪した友人の顔が浮かんだ。友人もまた、この村に関わっていたのだ。和也は、深夜の図書館で一人、薄暗い光の下で古びた新聞の切り抜きを読み続けた。その静寂を破るかのように、風が窓を揺らし、かすかな物音が響いた。彼は身震いし、背筋に冷たい汗が流れるのを感じた。もし本当にそのビデオが存在するなら、と、和也の心は不安と興奮に揺れ動いた。次の日、和也は村へ向かう決意を固めた。道中、車のエンジン音だけが孤独な山道に響く。村に近づくにつれ、空気は重く、霧が立ち込める。和也の心拍数は次第に高まり、恐怖が彼の心を締め付けた。本当にこんな場所に来てしまって大丈夫なのか。和也の心には不安が募るが、友人の失踪の謎を解きたいという強い思いがそれを打ち消した。村に着いた和也は、朽ち果てた家々が立ち並ぶ光景に目を奪われた。村の住人たちは、彼に対して冷たい視線を送り、言葉少なに通り過ぎていく。和也はその異様な雰囲気に圧倒され、心臓が激しく鼓動するのを感じた。彼は村の古老を訪ねる決意をし、薄暗い小道を歩き始めた。古老の家にたどり着くと、和也はドアを叩き、その音が不気味に響いた。ドアがゆっくりと開かれ、陰鬱な表情の古老が現れた。何の用だ。と低い声で尋ねる古老に、和也は震える声で答えた。ちぐられた告白についてお話を伺いたいのです。古老の目が鋭く光り、
和也はその視線に冷たい恐怖を感じた。和也は古老の家に招き入れられた。薄暗い室内には、古い家具と埃にまみれた本が無造作に積まれていた。古老は和也に対して無言で椅子を示し、自分も重い腰を下ろした。血塗られた告白について知りたいと言ったな。と、古老の声が重々しく響く。和也は緊張しながらうなずき、友人の失踪についても説明した。そのビデオを見た者は、必ず数日以内に失踪するという噂があります。友人もそのビデオを見た後、姿を消しました。和也の声は震えていた。古老は一瞬目を閉じ、深いため息をついた。そのビデオには呪いが宿っている。過去に多くの犠牲者を出してきた。私も若い頃、その恐ろしい光景を見た一人だ。和也は驚愕し、古老の言葉に耳を傾けた。そのビデオには、村で行われた恐ろしい儀式の映像が収められている。村の者たちは、呪いを鎮めるために人々を生贄に捧げていたのだ。和也の心臓は激しく鼓動し、恐怖が全身を駆け巡った。では、その呪いを解く方法は？和也は恐る恐る尋ねた。古老は首を振り、重苦しい沈黙が部屋を包んだ。呪いを解く方法はない。ただ、そのビデオを見ないことだ。それが唯一の救いだ。和也は絶望的な気持ちに襲われたが、友人を救いたいという強い思いが彼を突き動かした。ビデオテープの出所を突き止めなければならない。和也は決意を新たにし、古老の家を後にした。村を歩きながら、和也は次の手がかりを求めていた。その時、偶然にも村の古い記録が保管されている図書館を見つけた。和也は図書館に入り、埃まみれの古い書籍や文書を調べ始めた。そこで見つけたのは、血塗られた告白に関わる家族の名前だった。その家族は、山本家という名で、村で代々続く呪いに関与していると記されていた。和也は山本家に向かうことを決意した。古びた家にたどり着くと、和也はドアを叩いた。ドアが開き、現れたのは若い女性だった。山本彩子さんですか？和也は尋ねた。彩子は驚いた表情を浮かべたが、和也の話を聞くと、やがて理解を示し、家に招き入れた。彩子は初めは警戒していたが、和也が真剣に調査をしていることを知り、協力を申し出た。彩子は和也に話を始めた。私の家族は代々、この村に伝わる呪いと戦ってきました。そのビデオテープは、呪いを封じ込めるための記録です。しかし、呪いが強すぎて、多くの犠牲者が出ました。和也は彩子の話に耳を傾け、ビデオテープの真相に迫る決意を固めた。和也と彩子は協力して、村の歴史に隠された真実を解明するため、さらに古い記録を探し出すことにした。和也と彩子は、村の古い記録を調べ続けた。彼らは、図書館や古老たちの家を訪ね歩き、断片的な情報を集めていった。ある日、古い文献の中に、血塗られた告白に関する具体的な手がかりを見つけた。それは、村の外れにある廃墟と化した神社に関する記述だった。その神社は、かつて呪いを封じ込めるために使われていた場所であり、そこに隠された真実があるかもしれないというものだった。和也と彩子は、神社の跡地に向かうことにした。道中、霧が立ち込め、鳥のさえずりも聞こえない不気味な静けさが二人を包んでいた。神社に到着すると、そこは荒れ果て、自然に飲み込まれたかのようだった。和也は一歩一歩慎重に進みながら、廃墟の中を探索した。彩子もまた、
緊張感を隠せないまま彼の後を追った。廃墟の中で、和也は古い祭壇の跡を見つけた。その周囲には、古びた文献や呪いに関する道具が散乱していた。和也はその一つ一つを調べ、手がかりを探した。その時、彼の目に留まったのは、古びた箱の中に隠された古いビデオテープだった。和也はそれを手に取り、慎重に埃を払い落とした。これが、血塗られた告白のテープか。和也は息を飲んだ。和也と綾子は、その場でテープを再生することにした。ビデオカメラを準備し、テープを挿入すると、不気味な映像が映し出された。そこには、恐怖に怯える人々の姿が映っており、彼らが次々と呪いの儀式に巻き込まれる様子が記録されていた。和也と綾子はその映像に釘付けになり、背筋が凍るような恐怖を感じた。突然、映像が途切れ、画面が真っ黒になった。和也は冷や汗をかきながら、ビデオカメラを確認した。これが、呪いの真実だ。と和也は震える声で言った。綾子もまた、その恐ろしい映像を見たことで、呪いの現実を直視せざるを得なかった。彼らは、ビデオテープの映像から得た手がかりをもとに、さらに調査を進めることを決意した。村に戻った和也と綾子は、村の他の住人に接触し、呪いに関する情報を集め始めた。しかし、村人たちは一様に口を閉ざし、彼らの質問に答えることを拒んだ。その態度に不信を抱いた和也は、村全体が呪いの影響下にあることを確信した。和也と綾子は、村の秘密を暴くために、さらに深く調査を進めていく。和也と綾子は、村の秘密を暴くためにさらに調査を進めた。彼らは夜な夜な古い書物を読み漁り、過去の事件についての証言を集めた。ある夜、和也は村の古い家系図を見つけ、その中に、血塗られた告白に関わる重要な手がかりを発見した。それは、村の有力な家系である山本家が、呪いの中心に位置しているという事実だった。和也と綾子は、山本家の歴史をさらに詳しく調べることにした。綾子は、自分の家族が呪いの中心にいることを知り、深い衝撃を受けたが、それでも真実を解き明かす決意を固めた。彼らは、村の隠された歴史を解明するために、山本家の古い屋敷に向かった。屋敷は荒れ果て、長い間放置されていたようだった。和也と綾子は、慎重に屋敷の中に入った。そこには、過去の恐ろしい出来事の痕跡が至るところに残されていた。彼らは、呪いに関する文書や古い写真を見つけ、それらを丹念に調べた。その中には、山本家の先祖たちが呪いの儀式を行っていた証拠が含まれていた。調査を進めるうちに、和也と綾子は、山本家が代々呪いを受け継ぎ、それを他の村人たちに転嫁してきたことを知った。彼らは、山本家が呪いの源であることを確信し、その事実を村の住人たちに告げることにした。しかし、その情報を知った村人たちは、恐怖と怒りで混乱に陥った。村の住人たちは、和也と綾子を責め立て、呪いの真実を暴こうとする彼らに対して敵意をむき出しにした。和也はその状況に絶望し、綾子もまた、自分の家族が呪いの中心にいることに深い悲しみを感じた。それでも、彼らは真実を明らかにするために、最後の手段を講じることを決意した。和也と綾子は、村の有力者たちに直接会い、彼らに山本家の真実を告げた。有力者たちは驚愕し、呪いを解くために協力することを約束した。彼らは、村の古い神社に集まり、呪いの解明と解放のための最後の会議を開いた。
その中で、和也は呪いの源を断つための決定的な証拠を提示し、村全体での協力を呼びかけた。和也と綾子、そして村の有力者たちは、呪いの真実を解明し、村を呪いから解放するために全力を尽くすことを決意した。彼らは、長年にわたる恐怖と苦しみから解放され、新たな未来を築くために、共に立ち上がることを誓った。和也と綾子は、村の有力者たちと共に、呪いの真実を解明するための最後の準備を進めていた。神社の跡地に集まり、呪いに関するすべての証拠を集めた彼らは、ついにその真実にたどり着いた。呪いの源は、山本家の先祖が犯した罪によって生まれたものであり、その罪を清算することで呪いは解かれるとされていた。しかし、その過程で和也と綾子は、自分たちの命をも危険にさらすこととなった。呪いの影響が強まる中、奇怪な現象が次々と起こり始めた。夜ごとに不気味な影が現れ、誰かが見ているかのような視線を感じる。和也は背筋に冷たい汗を感じながらも、決してひるむことなく真実を追求し続けた。ついに和也は、山本家の最も古い記録を見つけ、その中に呪いを解くための具体的な方法を発見した。それは、山本家の先祖が犯した罪を告白し、その魂を鎮めることだった。綾子は、自分の家族が呪いの源であることに深いショックを受けたが、村の未来を守るために立ち上がる決意を固めた。和也と綾子は、村の中央広場で全ての村人たちを前にして、呪いの真実を告白した。和也は、友人を含む全ての失踪者たちの無念を晴らすため、綾子と共に先祖の罪を語り、その魂を鎮める儀式を行った。その瞬間、不気味な静寂が広場を包み、まるで時間が止まったかのようだった。突然、暗雲が晴れ、村には光が差し込んだ。呪いは解かれ、村は長い間苦しんでいた闇から解放された。村人たちは歓喜の声を上げ、和也と綾子の勇気と決意に感謝した。和也は友人の無念を晴らすことができた喜びとともに、失った命の重さを心に刻んだ。綾子は、家族の罪を背負いながらも、村の未来のために生きることを誓った。和也と綾子は、新たな希望を胸に村の再建に協力し、共に歩み始めた。村には再び平穏が訪れ、人々は未来に向けて歩み出すことができた。こうして、長い間続いた呪いの物語は幕を閉じ、和也と綾子は村の英雄として語り継がれることとなった。忘れられた記憶。ジェイコブ・ミラーは歴史研究者としてロンドンに住んでいた。ある日のこと、彼はスコットランドの田舎にある古代の遺跡を訪れることにした。遺跡は長い間放置されており、地元の人々はその場所に近づくことを避けていた。ジェイコブは、ここに自分の過去に関する何かが隠されていると直感していた。遺跡に到着したジェイコブは、石でできた巨大な構造物に目を奪われた。古代の彫刻や模様が刻まれており、その一つ一つに歴史の重みを感じた。彼は慎重に遺跡の内部へと足を踏み入れた。薄暗い中、ランプの明かりだけが頼りだった。遺跡の奥深くへ進むにつれて、ジェイコブは奇妙な感覚に襲われた。時間が歪むような感覚とともに、頭の中に幼少期の記憶が断片的に浮かび上がった。その記憶は長い間忘れていたものであり、彼の心に深い影を落としていた。彼はその感覚を追い求めるように、さらに奥へと進んだ。そして、一つの小さな部屋にたどり着いた。
部屋の中央には古い祭壇があり、その上には古びた石板が置かれていた。ジェイコブは石板に近づき、その表面に触れた途端、強烈なフラッシュバックに襲われた。彼は幼少期の自分がここに立っているのを見た。親と一緒に訪れたこの場所で何か不思議な出来事が起こったことを思い出した。しかし、その記憶は断片的で曖昧だった。ジェイコブはその断片的な記憶を手がかりに、この遺跡と自身の過去の関係を解き明かすために調査を続けることを決意した。この場所には何かがある。俺の過去と関係する何かが。ジェイコブは自分に言い聞かせるようにつぶやいた。彼は古代の遺跡の中で忘れられた記憶のかけらを集めながら真実を追い求める旅を始めた。遺跡の奥には彼がまだ知らない秘密が待ち受けているに違いないと信じて、過去と向き合う時が来たんだ。ジェイコブはそう決意し、冷たい石の通路を歩き続けた。闇の中でかすかな希望の光を探し求めながら、ジェイコブは遺跡での調査を続ける中、ふとした瞬間に古びた日記を見つけた。日記は革で覆われ、長い年月を経たような古色騒然とした風合いを持っていた。彼は慎重に日記を開き、その内容を読み始めた。日記の持ち主は、過去にこの遺跡で生活していたとされる人物だった。ページをめくるごとに、奇妙な出来事や謎めいた現象についての記述が現れた。あるページには、日記の持ち主が夜な夜な奇妙な音を聞き、影のような存在に怯えていたことが書かれていた。ジェイコブの心は不安と興奮で高鳴った。日記の内容は、彼の記憶の断片と一致する部分が多く、過去の出来事と現在の状況がつながっていくように感じられた。これは、俺の過去と何か関係があるに違いない。ジェイコブは独り言をつぶやきながら、日記の内容に没頭した。ある日のこと、日記の中に一枚の地図が挟まれているのを見つけた。地図には、遺跡のさらに奥にある秘密の部屋への道が記されていた。ジェイコブは地図を手がかりに、その部屋を探しに行くことを決意した。彼は地図に従い、遺跡の奥深くへと進んだ。道中、彼は奇妙な現象に見舞われた。足元から突然冷たい風が吹き、壁に刻まれた古代の文字が淡い光を放つなど、まるで遺跡そのものが生きているかのようだった。ジェイコブはおじけづくことなく、地図が示す場所へと進み続けた。やがて、彼は地図に記された秘密の部屋に到着した。部屋の入り口は重たい石の扉で閉ざされていたが、日記に書かれていた手順に従って開けることができた。部屋の中は薄暗く、古代の儀式に使われたと思われる道具が散乱していた。中央には大きな石の祭壇があり、その上には謎めいた彫刻が施された金属の箱が置かれていた。ジェイコブは箱に近づき、慎重に蓋を開けた。箱の中には、古代の呪いに関する詳細な記録が収められていた。それは、彼の記憶と遺跡に隠された秘密を解き明かすための重要な手がかりとなるものだった。ジェイコブは記録を読み進める中で、呪いが彼の記憶にどのような影響を与えたのかを理解し始めた。これが真実の一端か。ジェイコブはつぶやき、さらなる調査を続ける決意を固めた。彼は古代の呪いを解くための方法を見つけ出し、過去の記憶を完全に取り戻すために、さらなる挑戦に立ち向かう覚悟を決めた。遺跡の中で過去と現在が交錯する中、ジェイコブは真実に近づいていった。この先に待っているのは、俺自身の運命だ。彼はそう決意し、暗闇の中で光を探し続けた。ジェイコブは日記と箱の中に記された古代の呪いの記録を手に、遺跡の一角で静かに考え込んでいた。呪いは、遺跡の過去の住人が何らかの理由でかけたものであり、
その影響は現代にまで及んでいるということが分かってきた。記録には、呪いを解くための儀式の詳細が記されていた。必要な道具や手順、呪文の内容までが細かく書かれていた。ジェイコブはこれを解読し、呪いを解くために準備を進めることに決めた。遺跡の奥深くで必要な材料を集めながら、ジェイコブはふと自分の幼少期の記憶が蘇るのを感じた。彼がこの場所に来たのは初めてではなく、幼い頃に両親と共に訪れたことがあるということに気づいた。記憶の断片が次第につながり、彼は過去の出来事の真実に迫っていった。夜が訪れると、ジェイコブは儀式を行うために準備を整えた。遺跡の中央にある祭壇に集めた道具を並べ、記録に記された呪文を唱え始めた。薄暗い中、儀式の進行に伴って周囲の空気が変わり、異様な静けさが漂い始めた。ジェイコブが儀式を進める中、突然、遺跡の壁に刻まれた古代の文字が輝き始めた。同時に、彼の周囲で不思議な現象が次々と起こり始めた。冷たい風が吹き抜け、影が揺れ動き、まるで時間そのものが歪んでいるかのようだった。儀式の最中、ジェイコブは幼少期の自分と出会った。過去の自分は怯えた表情を浮かべており、何かを訴えかけるように彼を見つめていた。ジェイコブは過去の自分に歩み寄り、その手を取った。怖がらないで。大丈夫だ。ジェイコブは優しく語りかけた。過去の自分との対話を通じて、彼は失われた記憶の全貌を知ることができた。幼少期にこの場所で経験した奇妙な出来事、それが彼の人生に与えた影響、そして呪いの原因についても明らかになった。ジェイコブは儀式を続け、最終的な呪文を唱えた。すると、遺跡全体が輝きに包まれ、冷たい風と影が消え去った。同時に、彼の記憶が完全に蘇り、過去の出来事のすべてが明確になった。これで終わったのか。ジェイコブはつぶやいた。彼は遺跡の中で立ち尽くし、すべての記憶が戻ったことで感じる安堵感に浸った。しかし、彼はまだ終わっていないことを感じていた。呪いは解けたかもしれないが、真実の全貌はまだ明らかになっていない。まだ、この先に何かがある。ジェイコブはそう思い、遺跡の奥へと再び足を踏み入れた。過去と現在が交錯する中で、彼は真実に近づいていくのを感じた。彼の冒険はまだ終わっていなかった。ジェイコブは遺跡の奥へと足を進める中で、時間の歪みを再び感じ始めた。過去と現在が入り混じり、まるで夢の中にいるような感覚に包まれた。彼は、今度こそ真実にたどり着くという確信を胸に、さらに奥へと進んでいった。やがて、彼は大きな石の扉の前で立ち止まった。扉には複雑な彫刻が施されており、それは古代の儀式や呪いに関するものだった。ジェイコブは慎重に扉を開け、その向こう側に足を踏み入れた。部屋の中は暗く、冷たい空気が漂っていた。彼がランプの光を照らすと、そこには過去の自分が立っていた。幼少期のジェイコブは怯えた表情で彼を見つめていたが、同時に何かを伝えようとしているようだった。大丈夫だ。怖がらないで。ジェイコブは過去の自分に優しく語りかけた。幼少期のジェイコブは、震える手で指を指し示した。その先には、古い鏡が立てかけられていた。ジェイコブはその鏡に近づき、鏡の中を覗き込んだ。すると、鏡の中には彼の幼少期の記憶が映し出され始めた。鏡の中の幼い彼は、両親と共にこの遺跡を訪れていた。彼の両親はこの遺跡の研究者であり、古代の呪いに関する調査を行っていた。幼いジェイコブは、その日遺跡の中で奇妙な現象に遭遇し、恐怖に駆られて逃げ出した。
両親は彼を守ろうとしたが、その過程で呪いの影響を受け、悲劇的な運命を迎えたのだった。ジェイコブは、鏡の中で見た光景に涙を流しながら、その記憶が自分の中に戻ってくるのを感じた。両親が自分を守るために犠牲になったこと、その瞬間に呪いが自分に移ったことを理解した。これが全ての真実か。ジェイコブはつぶやいた。彼は過去の自分と向き合い、その記憶を受け入れることで、呪いを完全に解放することができると悟った。ジェイコブは両親のことを思い出しながら、心の中で彼らに感謝の気持ちを伝えた。ありがとう。そして、ごめんね。ジェイコブは鏡の前に立ち、すべての記憶と感情を解き放つために、深呼吸をした。そして、彼は最後の儀式の呪文を唱え始めた。呪文が終わると同時に、鏡が淡い光を放ち始め、遺跡全体が穏やかな輝きに包まれた。これで、全てが終わった。ジェイコブはそうつぶやきながら、遺跡の外へと歩み始めた。呪いは解け、彼の記憶も完全に戻った。彼は過去と向き合うことで、心の中にあった重荷を下ろすことができたのだった。これからは、新しい未来を歩んでいくんだ。ジェイコブはそう決意し、遺跡を後にした。彼の冒険は終わり、真実を知ったことで、新たな人生の一歩を踏み出した。ジェイコブは遺跡を後にし、心に新たな決意を抱いてスコットランドの田舎を後にした。彼は過去の呪いを解き放ち、記憶を取り戻したことで、自分自身を新たな視点から見つめ直すことができるようになった。ロンドンに戻ったジェイコブは、自分の研究室にこもり、これまでの体験を整理する時間を過ごした。彼は古代の呪いとその影響についての詳細な記録を作成し、それを後世に伝えるための資料とした。その過程で、彼は自分の過去と向き合うことで得られた教訓を心に刻んだ。ある日、ジェイコブはふと自分の幼少期の写真を見つけた。写真には、両親と共に過ごした幸せな日々が写っていた。彼はその写真を手に取り、両親の愛情と献身に対する感謝の気持ちを再確認した。あなたたちのおかげで、今の僕があるんだ。ジェイコブはそうつぶやき、写真を丁寧にフレームに入れ直した。彼は過去の悲しみを乗り越え、未来へと進むための力を両親から受け取ったことを感じた。その後、ジェイコブは古代の呪いについての講演会を開催し、多くの人々に自分の経験を共有した。彼の話は聴衆の心に深く響き、彼の勇気と知識に感銘を受けた人々は、彼を尊敬の眼差しで見つめた。過去に縛られるのではなく、過去から学び、未来へと進むことが大切です。ジェイコブは講演の最後にそう語りかけた。彼の言葉は、会場にいるすべての人々の心に強く刻まれた。講演会が終わった後、ジェイコブは一人静かに遺跡を訪れた。遺跡は彼にとって、過去と向き合い、自己を見つめ直すための特別な場所となっていた。彼は遺跡の中心に立ち、穏やかな気持ちで周囲を見渡した。ここでの経験が僕を強くしてくれた。ジェイコブは心の中でそう感じ、深く息を吸い込んだ。遺跡の静けさと自然の美しさが彼を包み込み、彼は新たな一歩を踏み出す準備が整ったことを実感した。さあ、新しい未来へ向かって歩き出そう。ジェイコブは微笑みながら遺跡を後にした。彼の心には希望と勇気が満ち溢れており、過去の呪いを乗り越えた彼は、これからの人生をより豊かに生きていくことを誓った。遺跡から出た彼は、青い空の下、新たな冒険と発見の旅を始めるために、一歩一歩前進していった。彼の旅は終わりを迎えたが、同時に新しい始まりを告げていたのだった。